日本の皆様、こんにちは。私は日本在住のウイグル人、ムハラム・ムハンマド・アリです。日本人漫画家の清水さん執筆の私の身に起きたことという漫画の主人公です。本日、このビデオにて今回の証言会に参加させていただきます。証言する前に短く自己紹介させていただきます。私はウイグルのトルファン出身です。今年は27歳。5人家族で祖母、父、母、妹がいます。15歳からウイグルから離れて中国の沿岸部の高校と大学に入り、教育を受けてきました。2017年夏卒業し、天津のある IT 企業に就職しました。1年後、仕事の関係で来日し、今2年経っています。ウイグルの現状を一人でも多くの方に知っていただくため、自分の身に何があったのかをお話しさせていただきます。2017年の3月24日、私は大学卒業や就活のために努力していた一日の朝でした。父から電話があり、元気？お金足りてる？気をつけてねって父と通話しました。それは私と父の最後の会話でした。父の名前はムハンマド・アリ・トルスンです。今年50歳です。父は行方不明になるまでブドウなど農産物の作りで生計を立てました。それ以外、イママとして地元のモスコで勤めました。2017年の10月頃、父から一通の手紙が届きました。手紙で父は2017年の8月頃、裁判が行われて、騒乱挑発罪という罪名で6年の懲役に処せられたことが分かりました。父に何があったのか、父が行方不明になってから、その裁判が終わって2ヶ月後、父の身に何があったのかを分かったのです。秘密な裁判で、父の弁護する権利も無視され、法律的に見ても、当局による明らかな不法行為がいくつか存在します。それでも父を救うために今年の7月、中国にいる弁護士に頼んで、父のこの裁判の詳細や法律書類を調べようとしたところ、それ自体が中国共産党当局に拒否されました。すぎません。ここで父を直ちに釈放するよう中国政府に求めます。2番目に証言したいのは、私のおじいさん、アブドゥラハマン・ムハンマドです。トルファン出身で、今年31歳です。行方不明になるまでトルファンのある旅行会社で勤めました。2019年の7月の頭頃、仕事の関係でウイグルのもう一つの町に行きました。その際、トルファン警察から連絡を受け、彼の母や父のことを誰に話したかと質問されました。おじいさんの家では2017年から9人が続々と強制収容所に連れて行かれました。彼の父、母、お兄さんから3つの手紙が彼に届きました。家族の中の収容された人の情報やこの3つの手紙を私に送りました。彼はトルファンに戻ってから連絡は切れて、今まで何の情報もなく1年以上経っています。トルファン警察に何度も電話しましたが、何の返事もありません。このビデオを通しておじいさんを直ちに釈放するよう中国政府に求めます。先ほど言及した9人の情報です。この9人は2019年の6月まで全て釈放されたと聞きました。でも連絡が切れたため確認することはできません。最後の知り合いなんですが、2019年の夏にエジプトに留学に行きました。2017年、エジプト政府がウイグル人を強制送還することがありまして、彼はその前にトルコにいて今避難中です。最後になりますが、今私の家族に残っている祖母、母、妹の連絡は切れて1年以上経っています。もともと情報統制している中国政府はウイグル人への人道犯罪を隠すため必死にウイグル人と海外のつながりをしたことしか考えられません。私の身に起きたことを一人でも多くの方に知っていただくため、来場いただいた皆様にお願いします。私の身に起きたこととこの証言ビデオをソーシャルメディアで広く拡散するようお願いします。私の証言は以上です。ご清聴ありがとうございました。